はい、お疲れ様です。マピーです。 HP1.05 ってことで、今回はこちら、この冬のソナタデッキですね。あのメフィストリーダーでね、ソナタデッキっていうのが一時流行ってたんですよね。あの魔獣異常条件とか神獣異常条件とかの駒がほとんどなかった時期なんですけど、あのメフィストが強かったのは確か2018年とかにね登場して、うん、まあ強かった。当時はねメフィストと、あとはなんかファヌブブ環境みたいな感じだったんですけど、マデッキをメヒストで出して、でその他デッキをメヒストで出してっていうね、そういうあのあまりにも卑怯すぎるメヒスト戦法を使ってですね、であの自分は学生選手権優勝したっていう経歴があってですね、まあそれぐらいメヒストが強かったんですよね。ただあのデッキ条件にね、神駒10枚以上とかあのマゴマ10枚以上の駒で本当優秀な駒がたくさん出てきたんで、このその他っていうデッキはね、まあ見なくなりましたね、うん、本当にその他みたいな、もうその他一強じゃなくてマジでその他になっちゃったなみたいな感じなんですけど、ちょっとここでねあえて使っていこうと思います。このメヒスト自体がデッキ条件ないし、まあ、トゥールラとかトールもね、あのデッキ条件が、まあ、ほとんどないに等しいみたいなところで、まあ、トゥールラとかマゴマ1枚ってことがあるんですけど、まあ、ほぼないんで、もうこのその他でも組めちゃいますよってことでやっちゃいます。まあ、正直魔獣以上で2億ねって言われそうですけど、いやそんなことはない、そんなことはないです。ちゃんと強み生かしますよ。このその他っていうデッキフォーマットにすることによってね、アンチヒールのアルトとかも入れやすくなってるんで、まあ一応アスリンとトーヤとあとアルト入ってるんで、つくよみメタも考えつつ、メルベに対してはトゥールラとトールで頑張りたいですね。で、もちろんシアン対面も、まあ、トゥールラトールが強いので頑張りましょう。であとはね、シンプルにメイスとか毒ダメなんで、まあ、何もしてなくても火力出せると。であとこういうデッキ構成だったら、まあ、シエンティアでもできるんですよ。シエンティアでもできるんですけど、やっぱねメヒノがいいっすよ。俺あのメヒノが使いやすいんで、個人的にはメヒノが好きなんでメヒでいきます。さあこれ相手初手はフミアナかな。オッケーオッケーオッケー。これベルグレでフミアナ情報取れた。さあもう一回 X いっちゃうっていうね。でもメヒはね X もいけちゃうっていうのを見せちゃいます。で相手はまだシアン出さないと、ワナゴマ多いな。うん、レナート行くんですけど、まあトウヤにするかレナートにするか、コンボ火力の方にしとこうかな。トウヤ打っときます。うん、ポリュカ結構罠ゴマ多いのかな。ただシアンってラヌガが入れられないはずなんで、うんーだよね。あとあのなんだっけ、パンプキンレイスってシアン入れれるんだっけ、ちょっと分かんない。オッケー。さあ毒使ってくる。うんーでここに火でしょ。よしアスリン引くか。まあ一旦ここはバリアでも貼っときますか。バリアと吸収入れて HP 高めに保ってどっしり構えつつ、700毒でねじわじわ削っていきたいと思います。よしいいね。メヒスト懐かしいな。俺こいつはもうさすがに終わったと思ってたけどね、まだやれるっていうのを見せていきたいですね。うん、はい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 。さあおいでなすったな。シアンでシアン来まして、どうしようかな。もう一回アスリン置いときますか。3ターンスキルなんでね、一回アスリン置いてるでしょ。さあフミアの回収かがり、はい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 、オッケー。でこれでそうですね、まあ一旦アルトもあるんで、まあ、ある程度大丈夫だと思いたいけどね。よし罠駒、まだ罠駒あると、まだ罠駒あると、相当使ったけどね、罠駒相当罠駒使ったけど、どうやらまだあるらしいです。さああの罠なんだろうな。 F5 あって CG トゥルラ、まあ、B4 トゥルラにしますか。これ B4 トゥルラ行ってで罠駒回収して、回収できないと、まあまあまあこのトゥルラ取られてもいいわ。あの C1 から入って盤面悪くないんで、でアルトから入って最終アスリン火力で足りると思うし、結構 HP 削れてるんでね。こっちにはアルトあるから釣りトゥルラします。釣り出しトゥルラ、オッケーオッケーオッケー。これでイグ使わせて C1 入ろうかな。そしたら盤面悪くないし、回復の余地も相手に与えないよと。いらっしゃいませ。 F6 あれかな、1枚返し罠とかなのかな。まあ、ここはもうアルト打ちます。もう回復させないよ。回復させないよ。回復させないよ。まあ、こっちはイグナーツも引いてるんで、もう正直ここから回復させないようにして、相手に火力出してもらって、アースリンコンボのイグナーツで飛ばすみたいな感じでいきたいですね。まあ、相手 F4 あるからアースリンコンボ塞がれそうだけど、どうする？よし、ファビオ使ってくると。ファビオのコンボも今アンチヒール効いてるんで大丈夫で、これでアスリンコンボ先つなぐ説もあるな。つないでもいいよねこれ、正直つなぎます。よいしょ。なんかトゥーミエとかだったらやばいけど、
さすがに、さすがに2名とか入ってないよね。さすがにね。あの女なんすか、あれなんだ、ジルドレか、あ、違った。まあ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 、まあ、だとしても、だとしても結構 HP 残ってるんでね。相手マタンっぽいな。全然マゴマしか出してこないんで。村正来てもこれなら火力大丈夫そうだね。よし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 。まあそんなわけで。オッケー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 。いい立ち回りですね。うん。あるともうめっちゃ刺さったんちゃいます、刺さったんちゃいますってか、これでちょっと待って、俺ウィルボス入れてるけど。イグナツとウィルボスの両立ちょっとやばくね、大丈夫かな。おっと、毒穴と。まあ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 。よかった、ある。最後の最後で答え合わせできてよかったですね。ということで、まあ、シアンはわりかししばけると思うね。毒の通りもいいし、トールとトゥールラも強いんで、シアンは相性いいと思います。オッケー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 。まあ、毒の通りいいとか言いながら、最後出てきたの執念ぐらきだったんで、ちょっと怖かったね。まあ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 。大丈夫です。この使いやすさよな。メヒはね、やっぱ使いやすいね。強い弱いはさておき全然使いやすい。クレハガチ恋勢、まあ、クレハガチ恋勢すごいな。またまたニッチなキャラが好きなということですけど、クレハでも季節限定になってるのもんね。あの夏のクレハとか可愛いもんね、あの浴衣姿で。まさかのヌラリヒョン、まあね、ヌラリヒョンにはできないことをね今回俺やってるんで、ヌラリヒョン魔獣で確定しちゃうんだけど、俺のデッキはその他でも組めちゃいますよってことで、メヒストレッツゴー。まあね、魔獣以上だったらヌラリのがやっぱその最終的な火力も高いし、なんならその魔獣以上ではあるんだけど、てか魔獣以上にしてヌラリの方が一番良さそうだけどね。いやそんなことはないぞ、任せろ、うちはメヒストだぞ。まあ魔獣以上条件の駒とかあんま持ってない人とかにね、こういうデッキは全然まあおすすめだと思うんでね、やっていきますよ。どっちつかずよな、魔獣以上持ってないってなったら、神獣以上持ってたらじゃあ神獣でええやんけってな、ねえ、それもできるんでね、やろうと思えば。どっちかよね、どっちかになる。さあこれ1000の回復を許さない。でここに引きましょう、アスリーン。うーん、ちょっとこれ意地悪 X 守護者、意地悪 X 守護者いって言うでしょ。さあヒール毒入れて OK、 ペレツではない、まあ、トゥールラーで罠回収できるけど、うん、オッケー、守護使ってくる。まあ、シルクトゥルラでもよかったんだけどね、正直。で、アスリン後半でもいいけど、あー、待って、最悪だわ。この時、そういえばリッチとか入ってたわ。そういえばリッチとか入ってたわ。やらかしたな。普通にやらかしたわ。まあ、ちょっとお腹返ししますか。いや、シンプルシルクトゥルラでよかったな。俺忘れてたわ。リッチとか入ってたわ、そういえば。まあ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 、まあ、リッチは使い物にならなくなったけど、その程度で、たじろがないよ、大丈夫。さあ X 来る。ただ待って、これ盤面普通に渋い。あのこの盤面にしといてなんだけど、普通に盤面渋い。で、まあ、手駒も渋いと。うん、マジやらかしたわ、やったわ。これ普通に負けそう。今んとこ負けそう、めちゃくちゃ。こんな E3 入られるだけでめっちゃきついんだけど、大丈夫、大丈夫。これ E3 入られるだけでクソきついけど大丈夫、大丈夫。あ、 OKOK、 OK OK、そっちはどうせ組めるよ。シールド許容しないみたいな感じですかね。ちょ、引き見てから、こいつを取るかどうかは引き見てから。あ、ブラか。まあ取ってもいいな。でもまあそうだね、この回復うざいんで取っといて、でカード打たれて、まあ D に入ってから、うん、まあブラ置けたのは悪くなさそうですね。 あのアンデッドとか来なければ大丈夫。はい、トゥールラ最強、まあ、トゥールラ最強でして、どうしよっかな。まだイグナツ発動しないよね。いや、これちょっと、ウィルボスとか引いたら困る。あ、トール強い。トール強い。トールは強い。ちょ、待ってね。D にトール打って、D1 打たして、うん、動線組ませたくないな、相手に。D にトールですね。これ、英語打たせたくないんで。OK。よし、トールは話変わると。しかもこれ、夏ブラ発動あるから、うん、こっちのペースですね。このトール通る場合は、E1 から入ってダブコンつなげれるんで。うん、オッケーオッケーオッケー、これ俺のペースで、ここで今打たれたあの執念倍生、お前ソロコマ俺欲しいわ、プリーズ。で、あと C3 召喚よろしく。あはん、いや悪くない。これはさやか打って特殊ダメージ牽制しつつ、そうですね、目の前のあいつでダメージ返ってくるんでね、この倍生で。よし、さ、これ毒入れて、いやめっちゃ俺のペース、イグナゾもあるよ、めちゃくちゃ俺のペース。
どうする、これ B さんとか打ちたくても打てないんちゃう。相手動線組みたいから B さん打ちたいだろうけど打てないよ、そんなもん。トリプルコンボになるからね。よし、さあここでロック飛んでくるけど、ロック飛んでくる、まあトゥルラのコンボ空いてる。で、まあ、おはようございますとこれ出てくると。でこれもトゥルラコンボで OK。 よし、まあ、C1 の方が出たのかな、だからトリプルコンボだし、まあいいや。デスコーナイスいけちゃいます、任しといてください。メヒまだやれちゃいます、全然任せてください。オッケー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 。プロフィールのもそうだけど、アイコンもクレハにしてたね。やっぱクレハ好きだったなこの人。いいね、そういうなんか一つキャラにこだわりがあるっていうのはまあ非常にいいと思いますね。そんなこと言い出したら俺もアイシャも好きだし、一時メイヒストしか使ってなかった時期あったんでねなんか俺未だに俺のなんか得意デッキのイメージ、メイヒストってよくね言ってもらえることがあって、なんかそんなにかなと思って、そんなにかな、なんかそのなんていうのかな、もうメイヒスト使ってる時が P さん全盛期ですみたいな扱いもらうんだけど、全然そんなことないと思うんだよね。俺一番自分の中で、いや全盛期があるとすればね、別に全盛期とか全盛期じゃないとかさまつな話なんですけど、もしあるとしたら俺の中ではヨシノかな。ヨシノ、ヨシノでカップ戦1位取った時はいっちゃん輝いてたよ。これはさあ、これは C 打ちいってあげて、おお、なるほど、これマタンデッキって分かると。まあってことは神6じゃないんで、一応このデッキはねアルト入ってるんで、アルトであれしたいけど、おお打たれちまったな。はい、 S 穴打たれちゃって、まあ一旦こうだね。よいしょ、あー、まあ来ちゃったか、来ちゃいました、エマ大王。まあ毒の通りは良さそうなんでね、ハンチヒールさえ引ければ大体なんとかなりそうだけど、うん、 OK。 またワナゴマ、これ S、 S ワナやめて、いや S ワナガチ勘弁ですわ。よいしょ、まあリアですよね、まずいな、これまずいな。いやー、早くアルト引かないとやばい。アルト引いてやっと勝てるがぐらい。うわ、うまいな、それシール当てんの。見てから考えっか。ベルグレイド。まあ、どうせボルメラっぽいですよね。なんかここアスリン使わない方がいい気するな。あ、違うんだ。よしよし。ここ仮更新で。カルコシンでベルグレ打って、もうベルグレの打つタイミングもあんまなさそうなんだね。うん、で、罠駒でこれ形組んでくる。ここ大事ですね。よし、アルト引いた。さあ、アルト引いたね。オッケー、トゥルラ行こう。トゥルラ行ってよいしょ。お、罠発動しない。これでかい、でかくね、そこ罠発動しないの。でかくね、これ。これでかいな。右下 X アレスとか来るかな。かまあ、普通にエマダイオコンボ使うか。そしたらサヤカがあるんでダメージ返してアルトでいけた。おっと、そっちか。あー、リーヤのあれを返してくる感じね。了解。なるほどね。オッケー、トール引く。ちょっと考えます。まあ D にアルト打って、あーでもそしたら C1 取られた後盤面微妙か。F1 の罠がさ、あれ気になるんだよな。あれジルドレっていう可能性ある。ジルドレじゃなかったらこれ右下 X 打つんだけど、ジルドレじゃないと思いたい。これジルドレだったら俺お手上げです。これジルドレだ、ジルジルだったらもうどんまい。あ、ジルジルじゃねえわ。よし、じゃあ助かったね。でこれ回復入れて、毒入れて、よし完璧で、こうなるとアルトのコンボとトゥラのコンボあるんで、次トールでぶっ飛ばしたいですね。あー、きしょきしょ、それはきしょい。ちょっと待ってください。勝ち筋考えます。アスリンかな、アスリンが勝ち筋だな。これで回復入れて D に耐えてトールで飛ばすしかないね。いやー気持ち悪い、何か持ってた。まあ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 、まあでも相手目線もこれトゥルラ取ると思うんだよな。トゥルラコンボきついと思うんで、まあ D に耐えればいけると思うね。 F1 の罠発動してないのが救いだね。あの罠何なんだろうねまた周年グラキみたいな駒かな。
相手でもマタンなんで飛ばせる駒ないんちゃう。うえい手駒ロックぜ。まあでも一応これ発動する。まあこれ守護出るか、守護出てもう一発耐えるかどうかやな。ああバイゼ出た、なんじゃなかったや。ああじゃナイス。そこでバイゼ出るならいけるでしょ。いけるよね。んーなんか変な駒やめて。よし危ねえ。ラヌガ持ってた。いやいいラヌガだったな。いやラヌガから打たないのやらしいわ。あれラヌガから打たないのやらしくね。アンチヒル警戒で先にアレスから打ってくるのね、やらしいね。うまいわ、やられたわ。まあでもなんとかなりましたね。やっぱ入れててよかったアンチヒルは。よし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 。うん、こう見るとトゥルラーもめっちゃ強いし、なんとかなるね意外と。8。うん、最近俺眠りが浅いのか、睡眠がねちょっとねあんま良くない睡眠してるんだろうなって思うところだって、めっちゃ嫌な夢毎日見るよね。俺今日聞いてほしいわ、人の夢の話って何言ってるか分かんないみたいなことあるかもしれないけど、ちょっと今日の夢はさすがに、ちょっとね答えたっていうのがあってさ、オニヤンマ分かる、トンボの、トンボの鬼ヤンマを3匹ぐらい握りつぶして、でその鬼ヤンマが復活して俺を襲いに来るっていう夢だった。マジでびっくりした。うおーっつって目覚めて。虫の夢はマジで勘弁してほしい。マジでね、夢に虫が出てくるの本当に嫌だわ。本当に虫が出るのは本当に勘弁してほしい。虫だけはねやっぱね夢の中でも出てきてほしくないし、無視したいですね。さあやっていきますか。相手ビナ打たれて、これはどうしましょうか。まあこの空気をとちょっと、これ本当とりあえずちょっと俺ぶっ飛ばしてください。まあ一旦これ倍数打っといてでしょ。ほい。てかビナか、ビナを F4 に打ってくる。なんだ、なんかちょっとあれだな、ぬらりといいビナといい、令和とは思えないような、令和とは思えないようなマッチアップが多いですね。さーてこれトゥールだからの、なんだそいつはシャラ臭いですね。どうしましょう。これ取りに行く動き勝てるか、ちょっとやってみるか、やってみよう。 F4 のビナあんまコンボ強くないじゃん、ちょっとやってみるわ。これやってみよう。なんかビナリーダーでイモる駒がたくさん入ってると思えないんだよな、イモる駒が入ってると思えないので、ちょっとこっち行ってみますわ。よし、これ雷撃でしょ、逆に回収させないよ。さあ逆にね、逆に回収させないよ。いらっしゃいませ。そう、相手目線は今のあれですね、マイティ回収用のユーフィーの可能性があるんですけど、もうそのマイティですら俺は発動させませんよと。でまあ一応これリッチでちょっとでもダメージ入れて、あーなるほど、まあ、シール貼ってくると、これちょっと引き見てから考えたいですね。よいしょ、レナとか、ここレナと弱いな。まあこれはそうですね、アルトでこいつ回収した後に右下 X 出してから、まあ、F5 かイグナーツ、それ、ね、F5 か A4 のどっちかだな。でボルトマギアってさ減少しないほど特殊が上がるのか、なるほどね。 OK さ、これ運で打たれる、引き見てから守護か、これ罠回収相手できなそうだね。 A4 当ててからにしようかな、罠回収できなそうなんだよな。12個、ちょ考えます。 A4 を当てるかどうか、まあ当てますわ。 A4 当ててこれ、HP ちょっとね削っとくと相手罠回収できないんで、結局ね雷撃だけで最後飛ばすみたいなことって難しい気はするんでね、難しいと思うよ。よーしアンチラ危ねえ、よかった先守護者切っといて。よしこれでねまだ回収できないんですよ、まだ回収させないんですよ、回収させません。さあアスリン引いていくと、うわアスリンいくんか、そういえばこのデッキアスリン入ってたわ。まあ、これイグナーツ行って、まあ、どんどん追い詰めます。さあどんどん追い詰めます、よいしょ。さあどんどん追い詰めていく、ね、これビナコンボ回収できない、もうそう回収させない、あえてね、あえて回収させないんだよね、あえてね。おーあおー許容はなかなかうまいな、その許容うまい。しかしちょっと待てよ、いやここはね、ここアスリンですね、ここアスリン、アスリンコンボ強いんで、よし。さあアスリン行って毒入れると、でこのアスリン取る場合は倍数のコンボ取るんでね、ベルグレでもよかったけどこっちさえ勝ってるから。まあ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 
エネサンダー。これギリ発動する、まあ、しないとまあした方がここはちょっと強い場面だった気もするけど、まあいいでしょう。大丈夫大丈夫。オッケー、バイセン入れていくと、よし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 。おお、いいね、メヒスと馴染むねメヒ馴染む。いや、メヒ馴染むわマジで。なんか勝てるわ。なんで勝てんのこれで。はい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 。いや、これで勝てんのはもうね、なんかね、出来が強いんじゃないですかね。プレイヤーじゃないと思いますけどね。よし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 。オッケー。ってことで、楽々5連勝と。いや、懐かしいわ。なんかこのメヒ握ってる時の、あの、馴染み方やばいな。今でもね、メヒストのイメージありますよ、みたいな。まあ、でもメヒストがね、もうメヒストが、今いないんでね。グローリーとかでなんかマニア使ってると同じ気持ちが芽生えたりする。やっぱ魔獣ってかね、ちょっとそのなんだろうな、マゴマとカビゴマが入った敵が自分結構好きなんだろうなっていうか、あれなんだろうな。うーん、ちょっと待って、この早番どもはちょっとなんか誰か説教してくれください。ちょっとこの早番ども誰か説教してほしいですね。さあ、相手アスリント。そうだね、昔の吉野とかもそうだったんだね。リンガットがコスト5でシュクレとアズレ入れて吉野リーダーでみたいなこともあったんでね。痛い。どうするこれ、どうする。あー、バイバイバイセ。これもうグッバイセ。あんまり俺グッバイセ好きじゃないんだけど、これデッキはね、ちょっとトールとか引くと困るんで、やめろ。いや、それマジ強いわ。その子もほんと強いわ。はい、オッケー、トウヤ行くよ。まあ、トウヤ置いておきます。トウヤ置いといて、まあ結構このデッキメヒストリーダーでありながら、トウヤとかアスリみたいなメタも入れてるんでね、メタでも勝てちゃいますと。よしよしよし、もうこれ一回ダメージ返して、さあ引きが大事。ウィルボスかよ。オッケー、こういうチャージがあるんで、こういうチャージがあるからな、意外とこれでよかった気する。よし、これバリア入れつつ、ただこのウィルボスについてはね、別に入れなくていい気がするわウンディとかでもいいな。オッケー、これエネサンダー返せるな。めちゃめちゃ刺さってないと。やめちゃめちゃ刺さってるね。で、ここお願いします。アスリン欲しい。ベルグレイ、まあ、一応ベルグレー打っときますか。結構火力高いんで今。おいおい。で、オッケー、700毒とバリア。いい感じですね。で、次、ウィルボス打つかどうか悩みどころ。うん、で、そのフェイルノートほんと強いな。やめてくれ。はい。アルトゥー。まあ、ウィルボスにしますか。よいしょ。アルトを刺さるかどうかわかんないからな。ただなー、このフェイルノーズビーチがほんときついね。で、俺、もうトールとか引かないとまくれないぐらいまで来てるかもな。うん、エネさんはマジできつくて。いやー、これトール引いて、フに打って次、イグナツで飛ばすみたいな戦術じゃないと厳しい気もするなー。ちょっと待って、これ、ちょっと待って。ちょっと考えさせてください。これちょっとシンキングタイム。トゥールラを D2 に置いたとして、これ C1 でご利用されて終わるな、多分。なんでこれ F2 ですね。F2 トゥールラ行って。いや、ワンチャンイグナーってよかったかな。これ、イグって、と、いや、無理だな。相手 HP クソ高えわ。トールでも無理なんで、これ一発受けて E4 と C1 耐えるしかないな、次のターンで。よし、アンチヒールはまだありがたいな。これ、相手の次の火力耐えれればワンチャンある。OK、バイス引くのは熱い。あー、でもこれあれか。相手、ボルトヒールあるんか。だるー。ちょっと考えます。 D2 倍線置いたとして46の5300ぐらいかで、ね、ヒールされる。いやー、飛ばないな。 E1 打たれてボルトヒールされると飛ばないんで、イグナツ切るしかないですね。イグナツ切ってトップ通るしか俺に勝ち筋ないですね。ここ倍線打ちたいけど、ボルトヒールあるんで相手には。このボルヒを乗り越えるにはイグから入って通る引かないと無理ですね。なんでこっちからいきます。もうトップ通る以外あります。あー、それ無理。それはね、無理。うん、負け。それは無理。
どまーい。まあワンチャンあるとしたらあれだな、ウィルボスのとこをあれですね、トゥールラとか弾けてればあったかもな。でもそれ弾いちゃうならもう無理だ、クソ強えわ、やめてくれ。まあどんまい。さあ神デッキに分からされちまったわ。仕方ねえか。分からされちまったな。じゃあ一回水飲んどこ。お願いします。はい、来たな。メルベ、そういえばメルベがね、さっきから全然当たってなかったんよね。メルベはどこにいたんだ。心こそが大切ですな。さあリッチとトゥールラあると、うーん、どうしようかな。リッチトゥールラ、まあ1回 X トゥールラとかでも全然いいんですけど。うーん、メルベタイムのやつでなんかこんな風に怖いな。一回、おう、これ B さんが入るやつよね。どうしようかな。OK、 いいや、ユス相手打てないんじゃない。これ一回ちょっと X からいきます。でこれヒール入れて、はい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 、はい、これさ、これワンチャンつないでいいっすか自分。ダメかな。やっていいっすか。あ、行こうぜ、ゴー。これゴーでしょ。ゴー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 、レッツゴーレッツゴー、うい、特殊8600にいてね。オッケーオッケーオッケー、もうやっちゃうよ俺は、俺やっちゃうから。さあ、まあそう、S 枠がさ、どうしてもアスリン採用してると若干厳しいんでね、そのあれが火力が厳しい、乏しいとこあるから、もう出せるときに出しちゃうわ。でそこのハデスは非常に強い。非常に強いね。まあ一回これはリッチ置いといてよいしょ。で取ってきたらアスリンで蓋できるんですけど、相手がこれを取ってくるかどうか。まあ相手もね、ハデスコンボ今打ちづらいと、オンホンホンホンと取ってはこない、取ってはこないけど、コンボは封印してくる。非常にめんどくさい。まあコンボ封印はあると、シャラくさいですね。 A にアスリン行くか B4 ウィルボスか、や打ってちょっとビビらせっかのどっちかだね。まあ B4 ウィルボスでちょっと削りますか。で A4 打ったらアスリン C1 入って、とりあえずこのリッチが残ってる限りはこっちもコンボ組めなくても結構削れるんでね。でまだハデスコンボは使わないと思うんですけど、まあ A3 とかもあり得るか、骨展開考えると。 OK、 そっちか。よし、じゃあこれはこれアスリン D1 からいこうかな。で当てられた時に D6 当て返して罠駒回収しつつって感じかな。さあこれ新しい動線組ませないためにね、 D1 アスリン打っといて、よし罠駒回収 C の、うん、この罠回収でかいね。よし OKOKOK、 アスリンが効いてる以上はハデスのコンボににらみが効くから悪くないと思う。でこっから、あ、そうなんだよね、英語が一番だるいなと思ったんだけど、まあ、ちゃんと置いてくると。やるな、ちゃんと英語置いてくる。やるやん、やるやん。はい、 OK、 アルトいいですね。これはね E3 アルトにしましょうか。これ E3 アルト打つことによって、まあ、D2E4F5 しか相手打てないんですよ今はね。あ、まあ C1 もあるかけど、そのいずれか打っても俺の動線が組めるし、その上で相手回復できないんで、ごめんなさい、嘘つきました、 F にやりました、嘘つきました。嘘つきました。これ、え、待って、右上 X 打てばワンチャンあった今。右上 X 打った方が良かったやつ。うん、俺、大嘘ついたわ。すいませんでした。大嘘こいたわ、マジで。マジで大嘘こいたわ。まあ、これ耐えるしかないですね。いや、マジで大嘘こいたわ。本当に大嘘こいた。F にあったわ。マジで見えてなかったわ。え、これ、右上 X の方が良かったやつか。シャシャった？さてはシャシャった？一回ちょっと盤面見直していいですか。ガチでシャシャった。普通に見えてなかった F に。あー、これ死んだ。まあこれ死にましたね。いやマジでちょっとシャシャった、本当にシャシャったわ今の。よし、見返します。
え、FE、右 FX の方が良かったかな、じゃあ本当に F2B じゃなかった。アホやー。待って、間違えた。アホやー。今の勝てたかも。ちょっと待ってね。こうか。で、はいはい、はい、はい。はいはいはい。あ、ここか。で、あ、ここだー。あ、でもどの道こっち撃たれて、もっぱす耐えれてないな、多分。A さんが無理かったな。そうだね。A さんで無理だったな。どの道負けてたわ。ちょっとこのマモントはるばる採用やめてくれ。強すぎなんだけど。俺のハスリンしばくのやめて。いや、マモンはるばるか。まあでもかといってスカーハムラマサでもきつい盤面ではあったな。どの道。その片方が。くっそ。無理だわ。まあ本当引かれてないのを祈りするしかなかったね。まあでも実際リリアスとファーストの火力は落とせたんで。マジで春丸以外は、春丸とか以外はある程度火力は抑えられたと思うんでね。別にアスリン全く刺さってないわけじゃなかったけど、そう、リリアスとか落とせるから、落とせるからね。とはいえ、ちょっとまたまだやっぱコールとかあるな。まあ、そうだよな。トールとかトゥールラとかうまく駆使しないとって感じかな。まあ、トゥールラは引けてくれてたんですけど、実際良かったけど。いや、そのこれが一番きつい。ザラさん、マジ夜明けが一番きついんよ。いっちゃんきつい。もうシンプルアート高すぎ、お前。で、通信、おお、戻ってこい。そんな通信すぐ切れるほどじゃないでしょ。まあ、一旦これは、レナから入って夏ブラトゥールラかな。レナから入って夏ブラトゥールラ行こう。うん、大丈夫？大丈夫？戻れ、通信。オッケー、レナート行きます。レッツゴーレナート。まあブラトゥールラまでは結構いいんだけど、そうだな、とりあえずもうゲボ拒否。これゲボ来たら本当にこのデッキ火力だらん。ちょ、ゲボマジで火力拒否だからやめてくれ。ファッキンゲボ。まあこれ夏ブラ行きます。夏ブラ行ってトゥールラまでは鉄板の流れで来てますね。悪くないです。うん、 OK。 はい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 。ここでそれ打ってくるってことはゲボないってことでいいよね。本当にゲボ嫌なんだよね。 OK、 来た。通る熱い、通る熱いけど、このタイミング別に召喚してくるわけじゃないから使うとしたら後半かな。まあでもここはトゥールラ行きます。もうゲボ打たれる前にこいつらで終わらせようぜ。合流し合流し。夏ブラの召喚も、お許しを得ているので、でこの召喚が通るんであれば、まあ、トールのコンボスキルも強くなると、通るだけに。あ、終わったわ。もうちょっと俺本当にやちょっと助けてくれ。最近、あー、そのアンチヒール、うぜー。うざアンチヒールが来たか。え、ちょっと待ってよ。困ったんだけど、それは。まあでも、バイセ切るしかないか。ちょっとこんなところで。こんなところでトールを切るわけにはいかないわけでして、いや困る。そのアンチヒルうぜ。まあでもしゃあないか。イグナツトールはこうして、で A4 に対して D5 何かしら切って、あ、いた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 。え、でもこれエキドナか。いや、むしろまだマシな方だな。ゲボよりは本当にマシ。リッチ、さあリッチから行ってトールの火力を上げてから行くのか。え、それで良さそうだけどな、正直。うん、正直それで良さそうだよね。うん、多分ね。まあ、これ OK、 いい火力入る。ただリッチのバリューがそんな高くないけど、いや多分それでいけると思うけどな。トゥールラからのトールイグナーツまでもうこっち控えてるんでね。なんでゲボあんの、もう嫌いマジで、そのコマ。あー、なんでゲボあんねん。強すぎだろ、そのコマ。そのコマ強すぎです。これはね、取りましょう。でアンチヒールを張ることで風を打たせないようにします。からのトールイグナーズだな。うん、まだ勝ち筋ある。 D1 からの F3 耐えればいける。まだまだそれでまだある。うん、相手これでアンチヒールであれできないんで、いてえ。でも3色でしょ。
いやでもこれあれだな、俺も似て飛ばしできないやつか、これ俺も似て飛ばしできないやつか。いやきつすぎ、どうしようこれ。ちょっと待って、トールで、いや、あ、イグナッツの方がいいか。相手キャラゴマよく見たら3枚しかなかった。うわいけるかな。いやこれこっち行こう。これね、なんでこっち行くかっていうと、この相手のマロニーのコンボスキルアンチヒルでちょっとでも削るためですね。あと459周でなんとかしましょう。ちょっとこれも火力を出さないと間に合わない盤面だ。 D5 打っても F3 打たれるし、いやでもどの道もいそうだな。あー終わった。あ、そうか、そもそも風灯ってないのか。うわダメだ。ちょマジで無理、ゲボほんと無理、マジでゲボ無理。コンボ強すぎるし、バリアもうざすぎるし、無理だそのコマ。いやゲボ来なかったら普通にシチトール行ってたんだけどな。ゲボ来たせいで絶対火力足んなくなっちゃうし、コンボスキルも強すぎるんで、あんな受ける余裕はなさすぎるんだよな。マジかよ。いやこの引きで負けんの普通に悔しいな。まあでもしょうがないか、先行弱いとこあるしな。普通に悔しいわ今の。やっぱファッキン弱けだけはどうしてもきついな、このデッキ。アドリオで勝てん。俺が S3 枚引いて相手 S2 枚でも多分アドの量がほとんど変わんないぐらいだと思う。勘弁してくれ。さあアリーナルか。まあ一応アンチヒール入ってるんでやれんことはないけど、てか今日あれだな、つくみに全然当たんなかったな。俺せっかくアスリン入れたのにアスリンクソ腐ってるわ。アスリン他の駒の方が絶対いいやんけ。こんなん見てたら紙デッキ全然来なかったな。はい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 、よいしょ。レナート。これはね、レナート切って、トゥールラーもコンボ狙いで火力出していきたいですね、このタイミングはね。呪い入る。これ、鱗がなかったらマジでありがたいけど。ない。しかも貫通使って。まあでもこれで今日は仲間とか入ってなかったわ、そういえば。はい。あー、軍配。軍内、軍内イグナツ。いやこれ B3 行こう。鱗引いてないしな。ここ B3 トゥーラルから行ってちょっとコンボで2400狙ってみますわ。アンチヒールさえ引けばほぼ勝てそうだけどな。相手ここでガラン切るぐらいだったら OK。 鱗ないのマジでありがたいな。でこのトゥーラル取られるのも、まあ、ちょっと痛いけど、盤面的には最終的に白有利なんで、それでなんとかしていきたい。で、まあ、ここはバイセ残すか。まあ、鱗さえ引かれなかったらマジで俺のペース。ランタイも引いてない。さあここで鱗来るとシャラ臭いよ。 OKOKOK。 よし、鱗ないだけで本当にありがたい、本当にありがたい。アンチヒール引いちゃった。これはいける、これはいけます。よいしょ。で、多分 X とか打ってくるんで、そこに対して C6 あるとでいいから、乱体引かれてないし。あー鱗引くんだね。そこ鱗引くのはやるな。ちょっと引き見てから考えるか。おい、トール引いた。いやこれ負け筋ケアするか。一応負け筋ケアでいきます。C6 あると行こうと思ったんですけど、トップラン隊から F5 でワンチャンしばかりかねないんで、まあ大丈夫か、このヘルスだったら。まああると打ってあげて、あとトールで終わらせようぜ。無理だろ、もう捕食しかないでしょ。わーい、カエルくん、カエルくん。てかこのゲームカエル多いな。ムスタバとかポイズントートとかムスね、多いな、こう考えると。カエル、この間動画出したモリアもそうだもんね。よいしょ。お前金を出せるのか。よし、ありがとう。金を出せるのか。まあまあまあ、アルト搭載してます。アンチヒールちゃんと入れてるんでね。
いや、アルトやっぱ活躍してんな。アレス対面でも活躍したし、やっぱアルトっていい子またね。よし、ということでこの辺にしとくか。メヒスト使ってみたんだけど、久しぶりに、いや意外といけた。いけたけど、やっぱちょっと弱気だけはやっぱりファッキンですね。でも今日の補正そんなに弱気いないはずなんで、 HP アップってあんまいないはずなんで、一周回って刺さると思います。でメルベ対面もね、まあやれると思います。トゥールラトールあるんでいける。はい、まあ、ウィルボスだけちょっと他の神駒に変えてもいいかなっていうか、なんならマゴマにして、あの魔獣いや、なんでもありません。ということで、今後ね、なんかこういうその他デッキのなんかアプローチあったら面白いなって個人的に思ってるんですよね。例えばさ、このウィルボス界とかも、マゴマ6枚以上っていうデッキ条件なんですけど、まあ、例えばだけど、デッキにマゴマと神駒それぞれ6枚以上で、ちょっと強いバリューのある駒みたいな。だったら、あ、でもそれやると、あれか、結局神6魔獣とかが強くなっちゃうのか。あ、結局そうなっちゃうのか。やっぱその他ってむずいね。神7マナナとか無理かな神7マナナとか無理かな。神7マナナとかの、あのデッキ条件のコマ出たりしねえかなまああくまで妄想です。まあなんかそれがね、実現したのがソウルデッキっていうのが一応あるけど、あれ全部ソウルじゃないとダメだったりするんでね。はい、まあそんなわけで、はい、それだけです。うん、じゃあこのデッキね、よかったら皆さん使ってみてください。意外とメヒストやれるんでね。ということで、また次回お会いしましょう。この動画面白かったという方、高評価、チャンネル登録お願いします。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。